はい、ポッポ青あずチャンネルをご覧の皆さん、お待たせしました。狩俣厩舎訪問パート2、今回は、種鳩紹介をしたいと思います。狩俣厩舎、屋上からの風景最高ですね。それでは種鳩紹介入ります。入る時も段差が入りやすい段差ですね。すごいいい、もうすごいなんか計算された作りで、種鳩厩舎はすごい鳩に特化したというか、広々とした作りですね。屋根もちょっと高めで、これは種鳩がストレスをためないための作りなんですかね。そうなんて言うんだろう、なんか厩舎の中は飛び方、こうみたいな。人って垂直には飛べないけど、ある程度奥行きと高さがあればいけるから、だからどんだけこの狭い空間で羽を動かさせるか。だからみんなの厩舎はなんか奥に広くて、横に止まり木がなくて、この行ったり来たりだけど、基本的にはやっぱりこうもいろんな角度で飛ばす、動かすっていう作りにしないと。運動っていう意味で。だから厩舎の中でパタパタって飛ぶ鳥なんかが好きなわけ。羽を鳴らして。っていうことは多分ストレスがないのかなみたいな。どんだけ鳩からストレスを抜くかとしか考えてないから。だってこの時期で、この花雨の時期で毛艶が素晴らしい。まずすごいです。うちの鳥はもうボロボロなんですけど、本当になんか綺麗なんで、やっぱりストレスがないからなんでしょうね、そこは。昔からなんかね、人がなんかこの水浴びしたそうにしてるのに水浴びさせないとか、給水器の周りでこのパタパタってしたらすぐごめんっつって、あとプラスリングね探してるとか、そういうの見るのがすごい嫌で、ノンストレス人がなんか嫌がってる人を見たらもう改善したいみたいな。風通しはもう必須だし。そうですね、やっぱり湿度も高いし、内地も結構高温だけど、やっぱ沖縄はこの湿度があるんで、やっぱりそこを改善しないといけないですよね。で一応このね、上のもう下も空気身があるんだけど、でね、大きくすぎねと思うけど、なんていうんだろう、ひさし自体をもう全部前後左右大広めに、奥行きやってるから、結構まあまあな横風の横殴りな雨でも入ってこない。こうもう雨が入らないようにっていうのも注意して作ったし。確かに。すごい。この鳥はで、この2020年にもう一回なんかね、もう作るのやめようっていうか、この厩舎作りに対してもう少し休みたいっていうのと、鳩整理するっていうので、オリジナルの鳥自体はオスが6羽、メスが5羽だけにして、全部もう6人か8人ぐらいの人に50何羽かぐらいみんなも譲って、地元のメンバーに。今までそんなにあんまりしなかったんだけど、そんなケチらないでみんなで飛ばしてくれたらいいかなみたいなのと、あとはね、なんていうの、リトルサンダーのラインはこれ、ゴードンのラインはこれ、シューマンのラインで一番いいのはこれっていうのだけを厳選して11羽だけ残したのの中の1羽で、これはリトルサンダーのなんていうの、代表として残した鳥。リトルサンダーっていうのは、血統でいうとゴードン、シューマンのボリュームの謹慎で、那覇の新里さんが作った鳥で、それにちょっとミッチーソンのシューマンサウスレがちょっと入ってる鳥で、渡辺さんの鳥はね、最初に600キロとか800キロ来たシューマンなんかっていうか有名でね、でも早くなくなったから鳥たちはあんまり残ってないみたいな。そうだからすごい貴重なボリュームのライン。この色素、この栗の色的に栗はなんだっけな、林さんのところからこの97年に入れた純のゴードン、栗の天候のオスの鳥の栗が、純のゴードンの栗のなんていうの、色。栗はそこから来てるけど、栗はそう、みんなそう。だけどその形とかその目とかいろんなの、このかすれたみたいな栗もなんていうの、リトルサンダーのこの
緑色の色素っていうか黒い色素だけど、このなんていうんだろう、ちょっとキラキラっとするシューマン独特の色素が乗っているからこそ出るこのだから黒を閉じ込めた栗。だから普通の R じゃなくてなんかその鱗みたいな、これも独特、ここの鳥のですよね。でちょっとオスはちょっとシャープにな感じで、でメイはちょっとねシューマンの方に出ていてちょっと。リトルサンダーっぽいバイオレットではないんだけど、基本的にこの粒子のつき方がリトルサンダーの粒子のつき方っていうのと、残し方的にはね、もう表情とこの肉質タイプがもうリトルサンダーっていう感じだから、これはだからこれは狩俣厩舎、狩俣さんの好きなタイプっていう感じなんですか？だからリトルサンダーのラインでねずっとつけてもらってきてる中で、だからリトルサンダーの代表でじゃあどれ残すって言ったらこの鳥が、もうこれがもうオスとしてはもうベスト。飛ばす素質があるっていうことですか？そう直ですぐ飛びそうだなっていう、なんか変に引き算しなくても、こう掛け合わせはもう完璧っていうか、これに何かを足すっていうことはない。もうこれを作っていくっていうこの120点の鳥以外はいらないから、うわだからこれにまた120点の鳥がかかるから、だから100点以下の鳥はできないっていうやっぱり配合的にもいろいろやるとは思うんですけど、やっぱり自分の考え通り出たりとか出なかったりとかってありますか？基本はもう何十年も飼ってるから、基本的にはもう思った通りか思った以上の鳥ができるわけ。思った以上じゃないとワクワクもしないし、かけてよかったなっていうことにならないから、基本的には親以上のものが出るわけ。でも一番子は覚醒遺伝するから、たまにねちょっと黄色の深いオスとか、ちょっと目の意識とかいつまでたっても出てこない、ちょっと中途半端なちょっとね、けどやっぱり2番区3番区からはもう安定してくる、覚醒遺伝してるからっつって自分なんかみたいに何十年も同じ人で使ってたら分かるんだけど、普通の人ってね覚醒遺伝っておじおばに出たところで、おじおば見たことないでしょっていう、なのにそれをいい鳥と思って関連するってちょっと違うんじゃねっていう感じ。じゃあ例えばそれが先祖分かっていれば、こっちに出たんだっていう、もしその鳥が気に入ってるし、この鳥のラインでやってるって自分で思ってるんだったら、よかったこの鳥に出てるっていうので、じゃあこのタイプがやっぱり必要だよねと思うんだったら残せばいいのかな。だけどなんか本当に一番怖い中途半端な鳥が出やすい。でもやっぱりね特別な鳥もいるんだけどね。そうですよね、やっぱり。でも今何十年飼っててもやっぱり一番子は少し難しい、自分でも。じゃあ基本的に2番子から作出っていう感じなんですね。そうで2番子はメスのいいところ取るっていうし、3番子からはオスメスのいいところ取るっていうから、なんかね、2番子3番子オスマネトで単純にするのが一番いいのかなと思うけど、自分はメスを中心に人作りするから、基本的に2番子が好き。メスに似た鳥なんかが出てくるのを見るのが好き。オスはあんまり自分重視してない、メスだけ。オスはもう本当にね、見てくれるとかっこいいさ、とってもかっこいいし、顔もかっこいいし、でもそれに騙されるから本当はね記録作った方がいいんだけど、だからオスはあんまりなんか信用してない。メスの邪魔をしない体型だった。これはスピードマスターのお母さんの栗のレディペネロープ、夜中に帰ってきた鳥の最後の子供。うわー、なんかかっこいいっすね。やばい。ちょっとベタバレでね。すごい。本当だ。でレディペネロープはなんか本当に栗の色素でなかなか飛ばなくて、最初の頃から黒に変えて飛ばしてたんだけど、八重山を安定してくるようになって、もしかしたらこの鳥のラインからも栗で飛ぶんじゃないかなっていうので、夜中に後日だったんだけど来て、もう確信というか、もうこれでやっと栗が飛んでくれると思ったら直でスピードマスターができたから、もうちょっとなんていうんだろう、怖いというか、なんかね飛ぶって思ってもなんかねマスカになりね直で初めての優勝してくれると思わないから。そうですよね。300キロも2位になって、スピードもある上にその長距離も沖縄会場で言えば長距離600キロ、翌日ではあったんですけど優勝しましたからね、あの鳥も。で自分もね最近がなんか体型にこだわるようになったけど、あんまり気にしてなくて、もともと触ったフィーリングだけでやってたんだけど、吉行さんがいつもねこれはって言って、これのだからお母さんの、なんていうんだろう、レディペネロープを絶対この鳥に飛んでるんだよっつって、レディペネロープに絶対これが出てるから堪能にしてくれっていうことで、でこれも目もどちらかというとリトルサンダーではなくて、このなんていう石川から来てるシューマンなんかのラインのこの透明感の銀目
でこの石川から来たシューマイの中でも透明感のある銀目って2匹しかいなかったわけ。今まで引いてきた中で2匹しかいなくて、はいはい、レディ・ペネロープと、違うな、シューマンガールと、あとは、なんだっけ、天正の兄弟の、ブラッド・ダイヤモンドです、あれだけがもう唯一の目を引いてて、そうそうそう、だからこういうなんか透明感のある目はこのシューマンなんかから来るんだけど、この目は信用してるっていうか、普通の目よりはこういう目を種にっていうか、まあこれ最後の子供でね、ドーハラもオスだったんだけど、そうそうそう。そう、やっぱその今言ったみたいにオスメスで出たりとかしょっちゅうあるんですかね。基本的にはオスばっかり生まれる年もあるし、メスばっかり生まれる年もあって、でも基本的にはシューマンとかリトルサンダードはオスメスで生まれてくる。で今年はなんかメスが多い、メスだけなく生まれる年があんまりなくて、でも今年はなんかメスが多い感じだね。やっぱりこの血統でそういう感じなんですかね。でも都はもともとね、シューマンスの役がそういう鳥だったから、自分なんかそれ当たり前と思ってるからね。なんかやっぱり珍しいですよね、オスメスで生まれるべきが本当はメスとかオスで出るっていうのはなんか意味があるのかなと思って。でも昔の人なんかね、そういうのがいいよとか言うけど当たり前みたいな。これはさっきの一番目に見た鳥の子供、子供じゃないか、あれの兄弟に、あれの兄弟でブラックがいて、あれにスピードマスターかけた鳥の子供、そう、スピードマスターをかけた。だから羽からするとスピードマスターから栗は来てるんだけど、このリトルサンダーのブラックがやっぱり入ることによってこの、なんか鱗みたいな。そうですね、なんかそう珍しいですよね、こういう栗でこういう色とか。これはちょっとまだリトルサンダーよりのバイオレットの、でもちょっと油性石も入ってて、もう種バトにはもう持ってこい。でこれは兄弟いっぱいいたんだけど、基本的にはもうこれだけ残して、でこれに勝てないんだったらこれ以外使う意味がないから、そうだからなんかいい鳥なんかの直ってね、もちろんいっぱいいて、一斉に飛ばした方が早いんだけど、すごく休みは、でもやっぱりね、じゃあスピードマスターの子供だからって10羽いても、結局飛ぶ鳥って決まってるんでしょってなるから、だったら自分がナンバーワンと思う鳥以外はいらないのかな、この鳥を超えないんだったらいらない。これはもう本当に両親のいいところ取ってて、そうだから一番残すならこの鳥っていうぐらい申し分のない、色も出てるし腰も太いし、そうなんかね、そう昔からだけどなんか説明難しいんだけど、フレームが入ってるみたいなのに感じるわけ、自分からしたら。なんて言うんだろう、レースの車なんかあるさ、オフローなんかなんていうんだろう、道走るね、ガタゴト道走る、あれなんかにほらフレーム入ってるんですよ、中にもないくせに、あんな感じがするわけよ、なんかこうみたいな。でそれがなんていうんだろう、筋肉だったり羽毛の質だったりとかで固定されてる感じがするわけ。だからもうなんていう、みんなが一体してないと自分が言うフレームっていうのにはならないわけ。筋肉、黄色の高さで横についてる肉、あとこの腰回りのこの羽毛質、太さとか。で吉木さんがいつも言うの、口の鳥はシューマイなんか特にこう口がパスッと切られたみたいになってるっていうわけで、これを自分の中で初めて見たのが岸本さんのヤンセン、名護に。あそこのやつ衝撃だった。自分の元々入れたシューマンの鳥なんかにそっくりで背中平べったくて、やっぱりこんな鳥が飛ぶんだっていうね、岸本さん600キロ結構来るよって言ってた。そうですね、あれ衝撃的だった。だからいるんだなっていうか、やっぱり飛ぶ鳥って決まってるんだって、自分の考えってあんまり間違ってないんだなみたいな。そうだから岸本さんのヤンセンはちょっと触れてよかったなと。やっぱり別の血統でもやっぱりそういうことを感じられるっていう。そうだから飛ぶ鳥ってそうなのかな、だからやっぱ体験にこだわっていいのかなっていう。で自分はなんだっけ、持ってくるのも仕方ないけど、いない色素は持ってきていいと思うんだけど、作るわけよ自分で種バト、欲しい種バト。だからこういう鳥が必要だなって、肉質だったら肉質をかけてその中から選ぶ、茎芽欲しいなとか茎芽が出るまでかけて茎芽を取る、で羽がこんなっていうのはだから昔からそうだけど、自分で作るわけ、種バトっていうのは。でもだから確実には真っ赤な目とかさ、筋の入った透明な目とかなんかはもういないんだったらもう入れるっていう、人の球種から取るっていう感じでも、種バト自分で作った方が時間はかかるけどね、面白いかな。そうですね、確かに。はい、続きまして、まあ久しぶり、自分が委託で預かって300キロ2位、600キロ優勝、そしてエースビジョンを取ったというそのスピードマスターですね。
かっこいいですね。なんか渋くなりましたね。ね、しとったでしょ。18でだからね。翔太のところでだから一回ね、終わってひな引かせて帰ってきて一回引いて、次の年に目が見えなくなったわけ。ああ。今もそう見えてない。見えてないんですね。でも色素が死んでないからどこの目が見えないかわからないでしょ。そうですよね。ほら、わかんないですよね。多分ここが見えてないんだよ。まあ一応ね普通ね濁ったりするじゃない。そうですよね。そう。これをちょっとねリトルサンダーのラインだし、ちょっと特徴が出てるから、特徴っていうかね記念に取っとこうかみたいな感じで置いてあるだけだから。いやー、いいっすねやっぱり。でこのリトルサンダーのこのシューマンのラインを生かすために、この石川で見つけたシューマン順ケワニーボンウィッターボイントラインか、奇跡的に見つけてしまってオークションで載ってるから、ではもう見に行って導入してもらって、でリトルサンダーのためにいるシューマンたち、リトルサンダーの血をこの他のなんていうのヤンセンだったりワタだったりとかで割らないように、シューマンとしてリトルサンダーラインを続けていくために入れたなんていうんだろう、シューマンたちで、シューマンその石川に行った時はもうモザイクばっかりで、近親のせいかモザイクと黒があんまりいなくて、で10話ぐらいか10ペアぐらいかな持ってきて、この中からこの自分の好きなタイプをどんどん作っていって、7パターンぐらいやったのをこう3パターンぐらいまでこう抑えてくる。沖縄で飛ぶ鳥。これは沖縄向きじゃないなっていうのをなんかみんな省いていって、やっとこうね作ってきて今っていう。これが唯一終盤で残してあるのはこれだけ。これはもう典型的な油性石の銀目。難しいんだけど、銀目なんだけど分かる？なんか墨をちょっとなんていうの、水に墨をポンと一個落としたみたいなさ。でもっとひどいのはこの黒い点々がもっと鮮明に出るわけ。そうこの油性石の持ってる目が自分なんかはもともといるっていうのもあるけど、すごく変化する。この配合した時に柿目とか赤い目の中にかけると子供なんかがすごい引き出しの多い目になってくるから、種ボトにはいいのかなと思う。で翔太の動画も見させてもらったけど、油性どこのうちにもいる油性石の目が。特に砂川さんのところなんかはもうあからさまに分かりやすい。あと又吉さんとかはもうなんかみんなはどういうふうなねなんかどういう目って言ってるか分からんけど、やっぱり飛ぶ鳥ってやっぱりね目も一定するんだっていうすごく勉強になった。翔太の動画。確かに。知ってるね、自分の中でこんな鳥が飛ぶんだよねってやってるのと、あ、人の厩舎でも飛ぶんだって。だから柿目でもすごいなんか違う独特な感じなんですよ。だから銀目の方が分かりやすいんですけど、やっぱり柿目でもそのまあ基本的なものはまあ言い方が違うだけで似てるような気がしますね。そうだね、説明の仕方と違ってるね。でこれもそうなんだけど、中馬の特徴、自分がね中学校の時から持ってるのが、この羽1枚あるじゃない。これのこうなんていうのホログラムみたいに光るわけ。黒い鳥なんかは光るんだけど、中馬は特別なわけ。そうですよね。そう。確かに。あれが見た時にもう衝撃的で、だからこれそうね、自分のところ緑の色素とかね、紫の色素とか呼ぶんだけど、そうもうこれはよく乗ってるこの鳥自体は。なかなかいないですよね。純のシューマンです。スピードマスターの兄弟の。スピードマスターの兄弟。これは普通に社外してたんだけど、スピードマスターが飛んだ時に栗の兄弟なんかもいたんだけど、言うみたいにほら別に栗が欲しいわけじゃないので閉じ込めたこの鳥で、目もバイオレット系のこの複雑な目で、で色素もこの言ってるこの緑色の色素。いいですね。でなんていうんだろう、リトルサンダーとかシューマンの特徴でこの19、8枚目が真四角なの。わかる？定規をポッと入れたみたいな。そう特徴。シューマンっていうかリトルサンダーもそうだったんだけど、四角い。でリトルサンダーがもうちょっと細い。これだからなんかシューマンの特徴が出てるのかなっていう。そうだからこれもう色素も本当にこういう色素がいたらすごく回転が効くから、だから転生にはこれがいいのかなと思って、だからこれね一回預けて泣いてって言って、そうですね、それが当たったっていう感じだよね。だから自分の中ではスピードマスターよりはこれを重視している、この鳥自体。種バットとしてはだからスピードマスターよりはこの鳥を残す、どっちかっていうと残すな。
全くの同派っていうか、ではない、これは1番子、スピードマスター2番子。それらのところに置くときはもう、ね、飛ぶように2番子から送るから、2番子、メスの遺伝子を引いた、自分の好きな2番子を送るようにしていたから。はいはい。すごい。これの子はなんか結果出したりしてますか、この宮古島で。どんなかな。そうでも最近ね、みんな渡してあるから、純白なんかもみんなね、与那国来たりとかしてるから、あんまりでも人の厩舎はあんまり気にならない。でもすごい久しぶりに見ていい鳥ですね、やっぱり。シーマスターです。ありがとうございます。これがさっきの純のシューマンのオスの子供。これも純のシューマンなんですか。で、その石川から来た時に人が柿目はちょろっとしかいなくて、あとはもう本当に銀目、透明感のある銀目の人がいて、でもリトルサンダーのこのバイオレットの自分はイメージがあるから、でバイオレットの鳥はあんまり学んないよって昔の沖縄の人も言ってたみたいで、でも作れるんじゃないかなと思って、この色素だからモザイクから黒に変えながらどんどん色素強くしていって、バイオレットの目が出るまでってやって10年かかってできた。2010年に入れ始めて、2020年にやっとこのバイオレットの目がきれいに取れてる。取れてます。貴重ですね、それ。でもこの20年の時になんだっけ、翔太が飛ばしたスチールもそうだけど3羽ぐらい出たわけ。メスはやっぱりこの優先因子というよりか、なんかちょっと透明感のある感じの目っていう感じなんですか。目は基本より複雑だったらいいかなと思ってる。透明感があって、ブラウン系とかくすんでる感じのはあんまり良くなくて、でシューマン同士でたまになんていうんだろう、黒い銀目が出るんだけど、あれもまあまあ吉行さんと研究したんだけど、まあ難しくて、それはちょっと諦めた。追求するのはやめた。これは飛ばすんだったらこういう目っていう感じなんですかね。種鳩にするんだったら種鳩というか、まずはこういう色素の強い鳥で、目で多分中身、エンジンみたいな感じで中の筋肉の構造とか多分表から見るのと違って中の構造を見るのが多分目だと自分は思っていて、だから目がより複雑であればあれはいいし、より濃よければ濃いほど強い鳥と思ってるから、でこれにだからかき目の鳥をかけて、なんていうの、ちょっと色素を抜いてキレのある鳥でレースに使う。だから種鳩としてはこれなんかがもう最高峰って変だけど、銀目で一番いいのがバイオレットの銀目かなと思ってて。そうですね。だからこれ作った時にもラッキーでもすっごいもう理想的。これ以上の鳥いない。変な話、これ以上の鳥いるのかなと思うぐらい。肉質もいい感じで。やっぱりその海上で飛ぶ上で関係ないかもしれないですけど、キールが低かったり、この龍骨の流れが。龍骨が長い感じ、その恥骨と龍骨の段差がないような、スーッといくような感じっていうのはやっぱりこのシューマンなんかも海上飛ぶ鳥ってそういう感じなんですかね。もともとだからシューマンってこの肉がね、ゴムまりのような肉って言われてるのがいて、でオスなんかでもそうでもないわけ。なんか芝なんかみたいなちょっとスッカスカな感じで、メスがやっぱりこういうね弾力のあるすごい肉質のいいゴムまりみたいな鳥なんかなんだけど、でもなんかこのね、大きさに対してもキールの長さで自分からしたら長手の鳥だねとか、恥骨の間とか、だから短い人から見たらちっちゃいさって言うけど、いや長手の鳥だよっていう感想があって、でも自分の中ではこのよっぽど詰まってる鳥って見たことなくて、だからね、何がっていうのは難しいんだけど、なんていうんだろう、このキールも基本ちっちゃい時高く生まれるわけ、この鳥って。でも横にこう尾っぽが太くなってくるのと、横にこのなんていうんだろう、キールの横にハサミが出てくるじゃない、それの時にこうグッと押さえられてるみたいに思うわけ。だからここが出てくるからキールが近くなくなる。ちっちゃい時にキールとかなんか一番この変なところが出てるかもみたいな。でもやっぱりこうグッと収まってくるし、尾っぽも太くなってきたら尾っぽもガッと上がってくるしっていう。でリトルさんなのに尾っぽ上げるわけ。でもこれなんかも純シューマンだからもう。もうねシューマンだし後ろが飛んでかっこいいみたいな。そうですね。そう感じだった。この鳥はもう本当にこれ以上の鳥いないんじゃないかなと自分でも思うけど。